こんにちは、猫さん担当の猫たんです。で、この子はサガオと言います。今横切っているのは、シンです。このチャンネルのオープ主の家には、全部で、5匹のアイルー、もとい、猫さんたちが暮らしています。このサガオは、1月前にうちに来て、今は生後5ヶ月の子猫です。5匹の中では、最年少で、一番の新顔です。今回は、サガオがウプ主の左手とじゃれる様子を見てみましょう。最初に仕掛けたのは、ウプ主。血気盛んな生後4ヶ月のサガオは、すぐさま応戦します。あ、言い忘れていましたが、サガオはオス猫です。サガオもその気になり、本格的なバトルが始まりました。前足と後ろ足、さらに噛みつきによる固め技、むやみにほどこうとすれば、引っかき傷を負わされます。対するウプ主、脇の下にくすぐり攻撃。これは汚い。陰湿な作戦です。が、効果あり。後ろ足のロックが解けました。おや、なんだかうっとりした目。そうです。こう見えても、まだ生後4ヶ月の子猫。しばらく遊ぶと、疲れて遊びながら眠ってしまうことがあります。と思わせて油断させる作戦のようです。そんなにやられて、痛くないのかというと、正直少し痛いです。でも、可愛いのでこれくらいどうということはないです。そばで見かねた別の猫さんが、仲裁しに来たようです。スローで見ると、2発、猫パンチを打ったことがわかります。実はこのサガオ、名前のイメージにたがわず、5匹の中でも一番、獰猛な性格なのです。そして、先ほど猫パンチをもらっても、穏やかでいるこのジェントルキャットは、シンです。サガオ以外の猫さんたちと過ごした経験上、子猫は、気づかぬうちに成長し、あっという間に大きくなってしまいます。そこで、大きくなった後に、幼少期の子猫独特の可愛さを残すために、今のうちにたくさん動画や写真を撮るのです。まあ、子猫に限らず、昔はどんな感じだったっけな？写真があると、嬉しいですよね。さて、一番話したかったことも話したので、動画はここまでとします。他の猫さんたちの紹介動画も、作る予定なので、また見に来てくれると嬉しいです。ここまでご視聴ありがとうございました。